あの日、あの夏の日に、僕の物語は失われた。父の優しくも大きな手、母の柔らかな声、あの子の愛おしい笑顔、そのすべてが、あの夏の日に、僕の物語と共に失われた。 2010年8月10日新生ブリタニア帝国が突如として日本に宣戦布告極東で中立を歌う島国と世界唯一の超大国ブリタニア両者の間には日本の地下資源をめぐる根深い外交上の対立があった本土決戦においてブリタニア軍は 人型自在戦闘装甲機ナイトミアフレームを実戦で初めて投入。その威力の予想をはるかに超え、日本側の本土防衛戦は、ナイトミアによってことごとく突破されていった。そして、日本は負けた。日本は帝国の属国となり、自由と権利と、そして名前を奪われた。日本は、 ブリタニアにすべてを奪われたんだ。それは、僕も同じこと。家族も、名前も、自分自身であることも奪われた。今となっては、本当の自分だと言えるのかもわからない。だけど、僕は生きている。日本とブリタニア。 両方の血を持つ僕は、偽りの家族と、偽りの名前で、偽りの自分自身を生きている。僕は、僕自身の物語を、奪われ、失ってしまった物語を、取り戻したい。そう。これは、僕が、 僕自身の失われた物語を取り戻すための物語。 今日も用事があってそっかじゃあまた今度せっかく誘ってくれたのにごめんブリタニア人のクラスメイトか悪い人達じゃないそんなこと接してみれば分かることでもどうしても馴染むことができないエリア11ブリタニアの 11番目の続領を示す新しい日本の名前ここアッシュフォード学園はエリア11に建てられたブリタニア人子女のための学園僕はブリタニア人としてこの学園に通っている半分日本人であることは隠してあの店長弱いくせにすぐに勝負に乗っちゃうんだもんな。 おかげでバイト代が稼げるんだから文句はないさそりゃそうだえ終わり前向いてなくていやこっちも考え事をしていたから悪かったなこれお前のだろえぶつかった拍子に落としたみたいだあ,あうん拾ってくれてありがとうこれ折り紙って言うんだろ 珍しいものを持ってるんだな <laughs> 何もあんな逃げるように行くことないだろう傷つくなル <laughs> ルシュいや何でもない彼今日は学校に来てたんだな知り合い知り合いも何もうちのクラスメイトだまああまり学校には来ていないようだなマジかってあ,あやっぱい 急がないと店長が負けちゃう心配ないどんな盤面でも勝ってみせるさ折り鶴かあいつ折り紙を知ってるお兄ちゃん でもらってこれは織り鶴うんいつもご飯を持ってきてくれるから何かお礼したくて <laughs> ありがとう嬉しいよ昔父さんがよく追ってくれたなお兄ちゃんのお父さんもイレブンなのうん、うん、違うよ父さんも君も日本人イレブンなんて ブリタニアが決めた名前じゃないそっか私も日本人ところでこれどうやって織るんだい僕も織り方を習っておけばよかったなあダメダメ開いちゃう今度教えてあげるからそのるは絶対に開いちゃダメだよ中に何か書いてあるのだからダメだってばすみません 頼んでおいたものを用意できてますかあガーフィールドさんとこの用意できてますよいつもありがとうございますガーフィールド…か…それは僕の本当のせいじゃないあの人のせいだしかしこんな大量の食べ物をどうするんですもちろん食べるんですよ育ち盛りなものではいお金前であり。そうだ教えてもらったエナジーフィラーに変えてから うちの車の調子がすこぶるいいんだよお母さんにお礼を言っておいてくださいよああ伝えておきますあの人クラリスさんは本当の母親じゃないさて準備も済んだしゲットに向かわないとルルシュはリバルが連れてっちゃってあれは 生徒会長のミレアッシュフォードそれに生徒会のメンバーかまた第ちポーカーかなそれとも二人とも生徒会の自覚がないんだからお金かけてるんですよ頭いいのにルルは使い方おかしいんですちゃんと勉強すれば成績だってねえ何気ない日常の会話 ブリタニアの学生なら、本来はこうあるべきなんだ。僕は日本人とブリタニアのハーフ。その事実を隠して、ブリタニア人として暮らしている。でも、僕はどうしても割り切ることができない。ブリタニア人として生きることはできない。だからといって、ただの子供である僕が、日本人として生きることもできない。 僕は卑怯者だ。でも、卑怯者でもできることはある。だからあれ、今の同じクラスの…え誰誰ちょっと、会長私の話、聞いてますはいはい、聞いてるってば。うちのルルちゃんは、本当は真面目な子なのに、でしょもう、会長ったら、そんな… 最高プライドあるから支払いも確実だしねその上8分32秒の新記録相手の持ち時間も少なかったしなそれにぬるいんだよ貴族って特権に規制しているだけだからへえじゃあイレブンとやってみるか俺らブリタニア人と違ってんひどいな無関係な人を巻き込んでイレブンって怖い お待たせしましたブリタニア帝国第三王子クロビス殿下会見の時間です帝国臣民の皆さんそしてもちろん協力いただいている大多数のイレブンの方々もわかりますか私の心は今二つに引き裂かれています悲しみと怒りの心にですしかし このエリア11を預かる私がテロに屈するわけにはいきませんなぜならこれが正義の戦いだからです全ての幸せを守る正義のさあ皆さん正義に準じた8名に哀悼の意を共に捧げようではありませんか黙祷 やんないのリバルは <laughs> 恥ずかしいでしょうそうだなそれに俺たちが泣いたって死んだ人間は生き返らないわあ切な的所詮自己満足どれだけ背伸びしたってどうせ世界は変わらない警察の V トールがあんなに飛んでる疎開の方で何かあったのかな あ、お兄ちゃんこんにちはひな。一人他の子達はあこちゃんと優ちゃんはお客さんが取れたから遅くなるってマリとトモは中にいるよ <laughs> そっかじゃあ中に入ろう食べ物を持ってきたんだこの子達は7年前のブリタニアの侵攻で親を亡くした子供たち身寄りもなく 子供たちだけで身を寄せ合って、ゲットーに隠れ住んでいる。出会いは偶然だったが、僕はこの子たちに何かしてあげたかった。だからブリタニア人の立場を利用して、食料や薬を買って、この子たちに渡すようになった。そんなことが何の解決にもなっていないのは分かっている。本当なら、こんなところから連れ出してあげたい。 僕にはそんなことをできる地位も権利も金もない無力な子供なんだこんなのただの自己満足に過ぎないいつもありがとね私たちにご飯を持ってきてくれてううん、うん、僕にはこんなことしかできないから私があこちゃんやゆうちゃんみたいに働けたらいいんだけどもっと大きくならないと無理なんだって そっか僕にもっと何かできることがあればいいんだけどお兄ちゃんはいっぱいしてくれてるよ戦争で親が死んじゃった私たちみたいな子供にご飯を持ってきてくれるんだものいつか私が働けるようになったらお礼するからね <laughs> お兄ちゃんうん、ひなんからはちゃんとお礼をもらってるよほら 私があげたリズル。折り鶴持ってくれてるの？当たり前だろ。僕の宝物なんだから。<laughs> 嬉しい。次来る時は新しい色紙を持ってくるから、折り方を教えてくれる。 素敵でしたわ殿下先ほどまでパーティーを楽しんでらした方とは思えません総得はエリア11の看板役者ですからねこのくらいの変わり身はまあ自信が終わりですこと心構えですよ自信などとメディアの方々が喜ぶだけですああいえいえ私どもはクロビス殿下の知性に少しでもお助けになればとチッ <laughs> ハリボテの知性か。あ天下。うん軍人何だ、無いな。申し訳ありません。しかしまた特番かな。せめて素材は。愚か者け、警察にはただの医療機器としか。全軍を動かすと。直属を出せ ナイトメアもだイレブンのテロにナイトメアの部隊を出すのか <laughs> 一体何があった最初の手だなえ金魚から動かせたの王様が動かないと部下がついてこないだろあのさ何フルーシュで社長にでもなりたいわけ まさか変な夢は身のはめうわぶなんですかのんきに走りやがってうんやめろそっちは 俺たちのせいまさか、うんなんだおいルルーシューエナジーの線が切れたみたいなんだけどああなああれっておいこっちこっちいへー悲惨なになに事故酔っ払ってんじゃないのおい 誰か助けに行ってやれよ。どいつもこいつも。リバル、ちょっと行ってくる。えおい、ちょっとおい、大丈夫かここからじゃ運転席が見えない。一旦上に登るしかないか。おい、聞こえるか見つけた。私の。えどこだそこにいるのか おい止まれまだ俺が乗って <laughs> ああいうのも当て人間っていうのかよ内側にもはしごをつけておけよ警告する直ちに停車せよ今ならば弁護人をつけることが可能である撃たれてる次は当てる直ちに停車せよ 軍まで出てきたどうするそのために私がいるんでしょ出るのは危ないななんかヤバそうだし携帯で、うん、いやひとまず隠れないとアザブルートから地下鉄に入れるカレンここであれを使ってしまおうそれじゃ虐殺よああそ そうだなあの女何をする気だターゲットは疎開からゲットへ向かいますよし追い込めイエススラッシュアーケンナイトメアだと <laughs> こいつの威力はお前たちがよく知ってるだろう。本物のテロリストじゃんか まずはここから出る方法を見つけないと。 回収せねば、何としても。あれは…こんにちはバトレー将軍貴様は…はい特別派遣共同技術部のロイドですその特派が何の用だだって始まるんでしょテロリストの相統作戦あ,はあ、なぜ、それをあ当たっちゃいました貴様 やりすぎですって将軍とクロビス殿下が内緒にしていた何かを取り戻すのは簡単だけど仲間もまとめて掃除したいテロリストを泳がせればアジトがわかるおめでとう君の推理大当たりだああい,いえ私はただおかしいともういいで徳派としてはどうしたいんだだから掃除を手伝いたいんですよ 手伝いええデータが欲しいんですそれで何ですか奪われたものって化学兵器つまりは毒ガスだちッ携帯は圏外かこの暗さと路面条件かつての地下鉄路線を走っているな行き先はどこかのゲットを出るのは危険でもよし見えた条件はクリア 軍の保護は尺だがテロリストの通信機を見土産にあ忘れてたあいつ俺を置き去りにして なんだこの音ゲットーの上空にブリタニア軍の輸送機あんなにも兵隊が今さらゲットーにどうしてテロリストは地下鉄構内に潜伏している貴様たちの目的はテロリストが奪った兵器を見つけることにあるイレブンの居住地新宿ゲットー旧地下鉄構内を探索せよ 発見し次第コールを送れターゲットの回収は我が親衛隊が取り行う貴様たちは名誉ブリタニア人とはいえ元はイレブンだ同じ猿の匂いを嗅い上げろ銃火器の傾向を許可される身分になるため功績を上げろ今こそブリタニアに忠誠を見せるチャンスであるイエスマイロード さっき見た V トールといい、何かがおかしい。嫌な感じがする。どうしたのお兄ちゃん。ひな、マリとトモを連れて、一度ゲットを離れよう。ブリタニア軍が、ゲットに大勢入り込んでいるんだ。で、でも、アコちゃんやユウちゃんは。手紙を残していく。それに、客といるのなら、きっと疎開の方だ。ここよりも安全だよ。 何もなかったらすぐに戻ってくるからさあ早くうん分かったマリーもすぐに用意して考えられるのはレジスタンスがゲットに逃げ込んだとかだろうかでもこれまでにレジスタンス相手に軍がこんな大規模で動くことなんてなかったやっぱり何か異常なことが起きてるそれなら ヒナたちを疎開まで避難させないと一度僕の家に連れて行こう,うトラックが止まった事故かそれとも 攻撃されていいる様子はない《今のうちに上からよじ登れば》うっお前はうっブブリタニアの殺すなこれ以上待て俺はしかも毒ガスなんて毒ガスだととぼけようとしてもだからどうせその毒ガスだってブリタニアが作ったんだろうお前 殺すなだったらブリタニアをぶっ壊せルルーシュ僕だよスザクだえお前、ブリタニアの軍人になったのか君はまさかこれ何言ってんだ 毒ガスじゃ…ない